こんにちは、こんばんは。グラシと申します。ご視聴ありがとうございます。ホロタクティクスファントムペインゼノコロサスに、難易度6ですね。挑戦いたしました。もうすでにね、映ってるチームで来まして、ずっとね、ほとんど、タオキでやってね、挑戦してきたんですが、ちょっと参加がね、6突にね、できまして、ちょっと試しにね、練習で挑戦して撮った動画になります。なかなかね、やっぱりもう相性がね、もう何にでも合うと言っていいのかどうか。多分僕よりは、皆さんの方がね、参加の使い方が詳しいのかなと思いますが、使っててね、結構面白いですし、ほんとね、すぐ、メインの方にね、交換できるので、いやー、なんでもっと早く育てなかったのかなっていう印象ですね。まずはですね、プレイ動画をご覧いただきまして、その後にステータスをね、軽くお見せいたします。参加に関しては、6突した以外、そんなには間に合わせなので、ステータスはそれほどって感じです。で、もし、プレイ動画の方でもうちょっと詳しく見たいなっていうのがあれば、プレイ動画をね、スローモーションにしたり、画面を止めたりして、お話ししているパートがね、ステータス動画の後にありますので、もし気になった部分があれば、そちらもね、ご覧になっていただけたらなと思います。あとはね、エンディングトークで、終わりという形ですね。それでは、プレイ動画の方をご覧ください。私の後ろに朝日にきらめく霜のごとく湖中の花行くぞ、俺の番だ。一気に行くぞ。これで終わりだ。好きだらけ行こう。甘い。聞いてみよう。任せてください。真実の友達ね、生きてるんです。私の後ろに軽減せし監獄よ。やっはっ湖中の花行くぞ。この光で聞いてみよう。聞け。一気に行くぞ。行こう。甘い。光を前。聞いてみよう。花よ。日向ぼっこの時間ですよ。私の後ろに朝日にきらめく霜のごとく行くぞ。好きだらけだ。響け。聞いてみよう。光を前。行こ任せてください。進化をお見せします。私の後ろに軽減せし監獄よ。湖中の花う。行くぞ。聞いてみよう。甘い。この光で聞いてみよう。花よ。進化を開花します。飛んでけ。
私の後ろに朝日にきらめく霜のごとく湖中の行くぞ。聞いてみよう。これで終わりだ。分かったろ。ここまでご視聴ありがとうございます。それでは軽くステータスを見せていこうかなと思います。ベリーナのスマイルが可愛いです。ですね。で、まあ全体のステータスはこんな感じですね。まあ、共鳴効率、まあ高めで、やっぱりね、ベリーナのその共鳴解放で結構、その敵の攻撃をスルーするね、時に使えたりするので、いつでも使えるようにしといた方がいいです。で、まあ、これはね、見せてもまあ、しょうがないので、まあ、一つだけしてますね。で、妖白者ですね。初めてね、ご覧になっている方もおられるかもしれないので、クリティカルですね、36.8% なんですけど、低いなとね、思いますが、戦闘時、走行効果を付与すると、だいたい70ぐらいはいきます。まあ、共鳴スキル発動したりして、もう含めて70ぐらい上がります。なので、まあまあ、クリティカルがね、発生するようになるので、これぐらいで大丈夫です。次行きまして、武器はこちらですね。まあ、ランクになってまして、1個ね、引いてくっつけちゃったんですけど、今思うと、後悔してます。つけなくて、サブアタッカー的にね、もう1個あってもよかったなって、後悔してます。まあ、なので、まあ、なんか、ね、つければ上がるから、つけようと思いますが、まあ、あまりガチャが引けないよっていうね、場合は、重ねない方がいいのかなってちょっと思いました。で、こちらですね。と、次参加来まして、ね、6突してます。で、ステータスはこんな感じです。本当間に合わせなので、戦闘にあまり長く出しません。で、オーバーチュアですね。オーバーチュアがね、やっと最近弾けたんですよ。ホロタクのファントムペイン攻略しだして弾けたんですよね。なので全然なんか育ってない。やっと70にできたみたいな感じで、早くに持ってなかったんですよね。で、こちらですね。で、音階もね、育てられてません。で、こちらですね。まあ、収束スキル目当てなんですが、真ん中、は開放してないです。真ん中のね、一番上のと2番目のね。自分の強化なので、まあ本当にサブアタッカーとして使うのであれば、開放しといた方がいいのかなって感じなんですけど、別にすぐ入れ替わるよ。ね。本当収束スキル、目当てで入れてるよっていうのであれば、まあ本当に戦うことは多分ないと思いますので、まあ真ん中とかは開放しなくてもいいのかなって思ってます。まあ自由ですけどね。まあ開放したくはなりますけど、まあ、余裕があれば。で、5突、今これ5突目の説明なんですけど、6突目の説明がプレイ動画の解説の方でお話ししていますので、そちらでお話をね、聞いていただけたらなと思います。まあ、同じね、話になってしまうので、そちらでね、お願いいたします。と、まあ、ステータスの紹介はこんな感じです。ではですね、この後にプレイ動画を見ながら解説している動画がありますので、ぜひこのままね、ご覧になってください。それでは、どうぞ。それでは、プレイ動画を見ながら、説明していこうかなと思います。
スローモーションなどをかけているところがありますので、ここでね、説明したりしていきます。まず冒頭ですね、早く交換してたんで、ちょっとスローかけておきました。ベリーナから傘下に交代しまして、氷をね、傘下の注意点といいますか、今これ氷出てますよね。この変装スキルで出したこの氷は、傘下のその貫突後の、お話になりますが、砕くとね、10% 攻撃力上がるのが最大2スタック付与される。パーティー全員にね、付与されるっていうチェーン持ちなんですが、この変装スキルで出した氷は砕いてもプラス10にはなりません。決まってるんですね。共鳴スキルで出した氷と共鳴解放で出した氷が条件なんですよ。この変装スキルで出した氷は、砕くことで収装スキルのね、足しにはなりますが、攻撃力、バフ効果はこの氷を割っても意味がないので、変装スキルで出したこの氷と、例えば共鳴スキル出して、その氷と一緒に割ったとしても、10% しか付与されません。技の漢字が違うんですよね。漢字の表記が。なので、共鳴スキルと、共鳴解放を発動してから割るっていうのが使い方ですね。で、これから今、共鳴スキルを発動しまして、今これ共鳴解放ですね。で、それをゲージで長押しして、青いね、ゲージのところに行ったら離す。で、詐欺の攻撃も当ててから交代する。じゃないとね、収装スキルに効果が乗らないので、これは当てるよりですね。で、ここで交代しながら、ついでにパリもしていきます。で、こちらも、パリですね。このパリをね、逃すとですね、動画貼っておきます。と、こんな感じで避けていくって感じですね。で、パリしながら、ね、ダメージを与えていきます。で、これは構えが来るので、これを回避ですね。で、衝撃波が2回目の、衝撃波が来るので、回避ですね。で、そしたらこの防御耐性ですね。防御耐性入るときも一応ダメージ判定はあるので、もし近くにいたら回避ボタンを押すようにしてください。でですね、自分の場合はですね、後ろに行こうとね、走ります。そうすると、後ろにね、来させないようにもガードを解くんですね。で、その時に、衝撃波がね、出てきます。ゼノコロッサスの攻撃なんですけど、これですね。ここ、回避ボタンですね。これもね、一応攻撃なんですよ。次に備えて、様子見て、で、ここで回避ですね。で、ここも回避で、回避反撃をしながら削っていきます。で、ちょっと落ち着いたので、残火を出しながら、不協和破壊して削っていきます。で、またバフを付与して変わって、で、また防御耐性になりかけたんですけど、強振度ゲージ、あとね、もうミリだったので、表面解放でいけるだろうと思って発動しました。で、この構えですね。この構えになったら、もうとにかく回避連打で、攻撃してる場合じゃないので、ここは回避ですね。で、そしたら、これが来るので、ここはですね、ここで回避ですね。不協破壊、やってもやらなくても、
いいかなと思うんですが、まあ、やった方がまあね、5万とかね、ダメージが入るので、まあやってもいいかなと思います。次行きまして、で、こちらですね。この光の玉、ね、こう来るんですけど、当たり判定が、この光ってる玉じゃなくて、フィールドに当たった時にダメージ判定が出てきてるので、見るのはフィールドですね。光に注意して回避ボタンを押していくって感じですね。フィールドにね、残ってるやつも後から攻撃判定が来るので近づかないように。で、このマシンガンの時は足元に移動して、まあ、ちょっとでもね、削っていくと。でこれ移動しながら2発撃ってくるんですけど、まあ、だいたい1発ぐらいは大丈夫かなと思うんですけど。で、次ですね。これがね、パリー判定のが来るんですけど、どうせね、バフも切れてますし、ベリーナを、そろそろ出したいなと思ってたので、このタイミングちょうどいいやと思って、ベリーナをね、出して、パリーをさせると。で、ゲージを貯めつつ変わって、で、またね、バフをかけていきますね。で、このね、このちょっとレーザーって言っていいのかね。これね、これ当たり判定があるので、これ回避で、結構あんまり近づいてると当たっちゃうので回避ですね。ちょっとチクッとしまして、変わっていきます。このね、腕を下ろしてくるタイミングで、それとね、無敵状態で、ダメージを防げますね。で、こちらを回避しながら、またね、後ろに、で、ここ回避ですね。で、次来るので、ここも回避で、上からも回避。で、落ち着いたので、交代して、強振動ゲージを削っていきます。で、こう回避ですね。で、今だと思ってブレイクして削っていきます。で、この構えですね。この白いね、霧みたいな蒸気かな？一応蒸気でいいのかな？当たり判定あるので、まあ離れてね、回避するようにしてください。で、停滞スキルで、漂白者のね、収装スキルの停滞効果で、ちょっとね、タイミングを見て、で、来るので、まあ当たってますけど、そこをね、回避するところでね、停滞でね、タイミングがずれちゃったりするんです。で、ここを回避して、で、交代と。氷をね、出して、割って、で、詐欺も当てて、交代と。で、攻撃が、判定が広いので、回避ボタンを一応押しまして、で、次、すぐ来るので、ここ回避ですね。落ちてくるので、回避して、ここも回避ですね。止めてから、解放と。まあこんな感じですね。このままエンディングに行こうかなと思います。いかがだったでしょうか？お疲れ様です。ご視聴ありがとうございます。ゼノコロサス、ね、難易度6。まあ振り返って、まあ感想などもね、言っていこうかなと思いますが、まあ何でもありなね。飛び回るわ、マシンガンは撃ってくるわ、凍らしてくるわ、ね、ほんと何でもありなステージでしたね。まあ、ギミックがね、走行効果を付与すると、まあ 2% ね、
強心度を削るよってね、なってるんですが、まあ、ビビたるもんかなとは思いますが、まあ、そんなにこだわらなくてもいいんじゃないかなとは思いますね。まあ、本当に戦いやすい、操作しやすいキャラクターで全然挑戦していいんじゃないかなと思いましたね。確かに凝縮なので、カルロッタが使えないっていうね。使えないっていうわけではないんですけど、まあやっぱね、威力が結構ね、半減されてしまうので、まあ、他のキャラになるのかな。戦い方とかは、見てないんですよ。どんなかなみたいな感じで検索してみたりはするんですけど。やっぱシールドね、バリア、ガード、防御状態。あれがやっぱ厄介だなみたいなね、書き込みしてあるね、部分を、まあ、ちらっと見たことがあります。まあ、あれに関しては、まあ、難易度5からだっけ ?5 と6? まあもう、鍵縄が使えないって、まあどうするかってなるんですけど、まあ後ろに回り込むというか、なんとかね、壊せれなくはないので、まあそこを狙うしかないのかなっていう。で、強心度をね、まあ、確かにブレイクすれば、楽なんですけど、ダウンしてね、行動不能にできるので、ゼノコロッサスを。強心度ブレイクするのはいいんですけれど、強心度破壊か。するのはいいんですけど、結構その後にね、飛び回ったりするので、わざとガードをね、発生させて、強心度はブレイクさせないようにしつつ削るっていうやり方もありなんじゃないかなとは思いますけど、まあ試したことはないです。まあ普通にね、時間を考えると、ガード状態の裏側にね、行くようにして、で、衝撃波避けて、で、もう、そのままね、バトルモードにした方が、まあ楽なんじゃないかなとは思いますね。まあ、ゼノコロッサスの倒し方って多分あんな感じになるんじゃないかなと思いましたね。やっぱ入れ替えながら、やっぱ強心度を削っていかないと、どうしてもね、動きまくっちゃうので、で、範囲も広いし、で、パリをしないと、ね、広範囲にぐるぐる回って、巨大なものが、振り回すから、きついよね。ではまあ、そろそろ、エンディング動画、これぐらいにして終わろうかなと思います。ここまでご視聴ありがとうございました。次回をね、楽しみに、お待ちください。それでは、ごきげんよう。